はい、犬山市の皆さん、こんにちは。お城大好き社労士の五島金次です。本日のテーマは、こちら。労働者の安全確保。就業時間だけではないですね。通勤時の事故も労働災害の対象となります。台風の中、出勤をした社員が事故に巻き込まれた。これも労災に該当します。危険な時は会社としての判断をです。詳しくはこちらまで。当事務所では LINE によるお問い合わせも受け付けております。お気軽にご相談ください。